僕はボケちまったのかね。若さを笑わず老いを恨まず いつか行った道いつか何とかして。お前もこいつろ。桜の花が満開で美しかった。ここに咲く花はもう一度ちゃんと思い出させてあげたい。季節を惜しまない。僕はね、自分で自分の記憶が信じられないんだよ。今家族みんなの力が必要なんだよ。父さんありがとう。悲しきもまた親父桜咲く。